まあ、つまり恋愛したいと思ってるのであれば、あれば、うん、ということで、ではタイプ別こうしたらいいんじゃないっていうのをやっていきましょうか。はい、ISTJ タイプの方が、はい、うん、モテるにはどういうアプローチをすればいいのでしょうねっていう、はいはい、うん、ISTJ と自分が思ってる人は、うん、誠実で責任感が強く、うん、努力家が多い、うん、なので自分は、うん、そういうところがあるっていうのをちゃんと自信を持つ、うん、で ISTJ の人は感情を出さない傾向があるので、うんうん、相手の人に何を考えてるのかが分かってない、うん、伝わってない傾向がある、はい、うん、ので、まあ、T の人に気持ちを言え知りたいって言う、はい、聞くのは酷で、うん、言うのも酷かもしれないんですけど、うん、僕そういうのが苦手なんだよねっていうのでも、うんうん、僕は嬉しいんですね、うんうん、あ、ちゃんと考えてくれてるんだって思うんですよ、うんうんうん、特にこういうこれこれこういう理由で、うん、こういうタイプっていうのがあってねみたいな、うんうん、前置きがあったりすると、うん、ああなるほどってなるので、うんうんうん、そういうのはね言った方がいいと思うんです。そんなん言えって言ったって分かんねえよって言われたらぶつかるしかないんですよ、うん、隊長なんか気持ち聞かれたらなんて言います？分かんない分かんないよ。なんで分かんないの？それでもなんで分かんないのって言われたらイラッとするじゃないですか。ってならないっていうことが大事だよっていうことです。はいはいはい、だからこれ結局自分の気持ちっていうよりも相手の気持ち、お互いにって話ですよね。なぜ君はそこで論破しようとするかね。なんで？あ、今ちょっとカップルをやってました今。はい、お互いに今違う、今隊長は F を攻めたんですよ今。じゃあお互いにっていう話ですよねってまとめたんですよ。危ない危ない僕がちょっと挑発乗っちゃいましたね、はい、挑発じゃないごめんなさい、はい、であとは自分の趣味や興味について、うん、ISTJ の人を語ってくださいと、うんうんうん、要は情報を集めるのが好きで深い知識を持っていることが多いと、うんうん、なので、自分の趣味や興味を話すことで魅力をアピールすることができるって書いてあるんですけど、うん、今ちょっと嫌な予感がしたのは、はい、あのオタク語りはダメですよと、相手の顔色を見ながら、はいはい、ちょっとバルブを調節してくださいねとまあ趣味が合うかどうかはありますけどね、相手も同じ属性なら。ああそうですね、うんうん、はい、で、あとは ISTJ タイプは相手の話に真剣に耳を傾けることができるため、うん、相手に興味を持ちリスペクトしてる姿勢を見せるといいと。あ、はいはいはい、うんうん、まあ真面目ですからね、真面目さが売りなんじゃないですか、うん、確かに。で聞き上手、聞き上手で、あとは目的意識を持ってちゃんとアプローチをする、うん、ISTJ タイプは目的意識を持てばちゃんとアプローチができると、うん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 、なので、まあ、告白とかは怖いですけど、うん、ちゃんと、あ、だから目的意識だから、あの人と付き合うにはこうするべきっていうのを理解すれば苦手だけど行くみたいな話ですよねっていう話ですかね、はいはい、というのが出ています、うん、では次 INTJ タイプがモテないタイプとしてその、うん、挙げられていたので、要はこの辺の人たち ISTJ、INTJ は自分の考えを押し付けがちで感情的になりにくいから、うん、社交的な場面では馴染みにくいよねっていうところで、 INTJ さんがモテるには、うん、コミュニケーションスキルを磨きましょうと。理性的で論理的な思考は得意だが、うん、感情表現やコミュニケーションに苦手意識を持つことがあると、うん、そう、僕聞きたかったのがね、はい、この INTJ さんって、うん、いや僕のごめんなさいね、はいはい、って文字を打つじゃないですか、はい、そうするとそれを、うん、なんていうんだろう、謝罪だと受け止めるんですね、うんうんうん、で僕の中でそれはテヘペロだって言ったんですよ、はい、ごめんなさいねって、うんうんうん、絵はちっちゃいやつで、うん、ねえの棒なんですね、うんうんうん、それを文字で打った時に、うん、謝罪と受け止めるんですよ、うん、こちらこそ申し訳ございませんみたいな感じですよねそうやって言ったら、そう、僕の中での謝罪ってそれは謝罪なんですよ、うん、はいはい、申し訳ございませんと、うんうん、でもごめんなさいねは謝罪じゃないよねっていうのがあるんですけど、はい、だとすると INTJ さんの中では、うん、このごめんなさいねって僕がこうやって言うじゃないですか、はい、
これも謝罪に入るんですかね。なんかこうやって喋ってて、うん、ああごめんなさい。それは謝罪というかなんかあれですよね、反発じゃないですか。それはわかる。僕はわかりますよ。この辺わかるのかなってちょっと思ったんです、はいはいはい、うん、言葉はごめんなさいじゃないですか、はい、でも今ちょっと僕わかりやすくやりましたけど、はい、これがもうちょっと何て言うんだろう、ああごめんなさい、この辺だとどうですか。それはまあ謝罪といえば謝罪ですよね。なるほど、はい、なんかこういうのが謝罪じゃないって言われると違和感はあります。ごめんなさいなので、あ僕も今、うん、ごめんなさいっていう言葉を言ったので、はい、ごめんなさいっていう言葉は言ったが、うんうん、ちょっと今負けてないっていうのを出しました、はい、が負けてない、はい、ごめんなさいって言っただけで俺はっていう気分のごめんなさいです、うんうん、はい、でその辺は通じない可能性もありますよねって言ってて伝わらないだろうなとは思いました、はい、要は論理的だがこの INTJ さんは、うんうん、感情表現やコミュニケーションに苦手意識を持つよと、うん、で要はただこの人に相手とのコミュニケーションを円滑に行いましょうって言って、はい、そうするとあれじゃないですか、真面目な感じですよ多分、こういう場合はどうしましょうみたいなルールを作りましょうか、ルールを作りましょうかみたいな、そういう場合はごめんなさいって使わないとか。あでもね僕これはね、はい、面白いって思えるんですよ、はい、多分そういう感じだとは思うんですよ。それはね、はい、ルール作りましょうよって、はい、ちょっとね乗り気になるんですよ、はいはいはい、あの新種の生物を見つけた感じです、うん、面白いねってなります。だから INTJ さんには諦めてほしくないんです、うん、コミュニケーションを。 INTJ さんは言いますよ多分、あの時もずっと長文が来るじゃないですかひたすら。あで僕は今こうやって面白がってるじゃないですかはい、はい、それをどう思ってるんでしょうね、うん、だから僕多分ルール作るじゃないですか、はい、多分守る気はなはなもう全くないですよ。そうするとなんで、決めたルール守らないのって言われるわけですよ。決めたじゃんっていう。もうつまんないそんなのつまんないってなりますよ。まあルールを作るのは楽しかったけどさまあでもそれはお互いにって話じゃないですか、うん、確かに分かり合いが必要なんですよ。確かに今ね僕多分ね、うん、モテるって言われたとこに自分のタイプがあったので、はい、上から言ってますそこはちょっとね、うん、加味していただいて、うん、もうマスクこれなんでねマスクこれなんでもう、はい、バカが言ってらぐらいで、うん、はい、受け止めていただければ。であとは INTJ さん、自分の強みのアピールとしては洞察力があり、うん、戦略的な思考を持っていることが多いと、うん、なので自分自身の強みを理解しアピールを自信を持ってって書いてあるんですけど、はい、思うに要はこういう人って提案は大好きじゃないですか、はいはい、企業も、うん、提案ですよね、コンサルですよ、うんうん、INTJ さん、あの自分のアピールじゃなくて、はい、あなたこうするといいよ、うん、あそこがいいと思うそれは分かりますよ。あなたにはいいとこ3つある、うん、ここは伸ばそうみたいなのをやってもらえると、うんうんうん、でもそれは鼻につく人はいそうですよ。というのはあなたこうするといいですよって二度辺に言うとうるせえってなるじゃないですかよくでもまあ、はい、好きな人ならとか、うん、そういう分かった。ああなるほどね、うん、今確かにね、うん、シミュレーションしてカチンときました、はい、よくなるじゃないですか。なる、うん、ダメ出しはダメですよ。ダメ出しじゃないわけじゃないですかコンサル的なのって。でも提案ですよね、建設的な言い方ってあるじゃないですかそういう格好じゃなくてみたいなこと言われると、うん、好きな格好してんだよってはいあこれ難しいな。難しいですよ。 INTJ さんと喋りたいな。なんかね INTJ さんに、あだからまあ話を聞くところじゃないですか。もう人の話をどうしたらいいと思うって聞かれたらこうしたらいいと思うよって的確なアドバイスができるわけじゃないですか。聞かれてもないのにあなたこうするといいよって言うと多分惹かれますよ。なるほど、確かに、はい、申し訳ございません。あとINTJ さんの絵のダメ出しなんですけど、うん、はい、INTJ さんは自分が興味を持つ分野が偏ってることがあります、うん、はい、なので、うん、相手が興味を持ちそうな話題を意識的に取り入れることで、うん、僕はあなたに対して興味がありますよって思ってもらえる可能性がある、うんうんうん、だこれも好意のアピールですよね、うんうん、はい、はい、であとは親身になって相手に接する、うん、要は INTJ タイプは、うん、
自分の思考や分析に集中していることが多く、うん、相手の気持ちや状況にあまり気づかないので、うん、相手をちゃんと見て親身になることで理解が深まり、うん、相手と理解が深まることで相手からの好感度が高められますと、うんうんうん、で結局は INTJ さんは興味があるのは俺、うんうん、俺っていうのは自分自身、自分自身、はいはいはい、俺の考え、うんうんうん、俺がどう思うか、うん、であとは INTJ さんに対してはこれ褒め言葉ですね、より自分を磨くと、うん、自分自身の成長に熱心なので、うん、より自分自身を磨くことでもっと魅力が高まりますと、はい、なかなかこのチャット GPT 君も優秀ですね、うん、賢くなってる気がしますもん、2週間前より。なるほど、うん、朝倉さんはモテないですというよりもモテる気がない人はいるんでしょうね。僕はモテたいんですよ。はいはい、大丈夫、モテたかったですか。モテた、別に躍起にはならないです。なるほど、はい、僕は躍起になってましたはい、それはもうガツガツしてちゃモテんですよね。あ、大瀬さん、ごめんなさいね問題と、はい、何も悪くないと思っているのなら、うん、どうしてその言葉を選ぶ必要があったのかなって背景を考えてしまいます、うん、だからこうポキッと折る能力なんじゃないですか。ごめんなさいって言っとけば丸く収まるかな、丸く収めたいっていうのと、うん、僕はなんかねちょい卑屈が受けると思ってるんですよ。はい、こう返ってくるそうするとこう返ってくる、はいはい、何か言われても素直に受け取られないから話しづらいだろうなといつも感じながら淡々と人間関係をさばいている感じがするのを見てるんでしょうね、うん、僕みたいな人は、うん、で僕に興味がないんだろうなと思って、うん、まあ、淡々とさばいてる感じにって感じるからそう、うん、興味がないんだねって思って、うんうんうん、嫌いだって感じるんですよ僕は。あ、淡々とされると嫌われたってなるので、うんうんうん、もう知らない、嫌われたなら俺だって嫌いだねみたいなのが出てくるんですよ、うんうん、嫌われたって思う相手に対しては、うんうん、人間ってそうじゃないです、うん、あの中上賢治も言うんですよ、うん、平等じゃないと、うん、対象だったかな、うん、まあでも嫌ってないよって話ですよね。そうだとすると、うん、なんか興味を示してもらえれば、うんうん、誰も敵なんてできないじゃないですか、うん、僕も悪いですけどね嫌ってないんだよっていうのを知ればいいって話ですもんね。あの他の人からしてはそうです、うん、はい、好きな格好してるって反発するならコンサル必要ないので、うん、好きな女性からだと、うん、それは受けますよ、うん、こういう服着るといいんじゃないって言われたら、ああじゃあ着てみるって、うんうんうん、でもそれ似合わないからこっちの方がいいんじゃないって言われたらでもまあ好きで付き合ってるなら、うん、ああ好きでダサかったかな、うん、バカラって、うん、バカラの T シャツダサかったねって、うんうん、で帰る、脱ぎました、はいはい、INTJ は自分の世界に連れ込むことが大切かもしれない、うん、あのね多分自分の世界に連れ込むより相手の世界に入った方がいいと思うんですよ、ね、INTJ の世界に、あ INTJ はあ、ソダシドさん、プリキュア好きのソダシドさんが言うにはね、うん、INTJ は自分の世界に連れ込むことが大切かもしれない。でも要はモテないタイプですって挙げられてる INTJ さんが、うんうん、いや、まあ、自分の世界に連れ込もうとするからモテないっていうふうに僕は解釈しているので、はいはい、じゃなくて相手の世界に入り、うん、相手の世界の中で相手が輝くようにコンサルしてあげるのが、うん、INTJ さんモテる道じゃないって考えたんですよ、はい、あ、これが INTJ さんの心に火をつけたなら、うん、またコメントいただければ、まあ、それができないよって話かもしれないですからね、それが苦手だっていう、でもだからモテないって話で要は、はい、自分軸、ね、理想があるなら努力が必要ですよねって、はいはい、愛される努力が必要ですよねって、うん、すいません偉そうに、 INTJ は卑屈より皮肉が多い、うん、でしょうね。あ、だから卑屈で言ったら皮肉が返ってきたみたいな話
OK、はい、それはまた別のリングで、はい、はい、